にわっち、どうも、にわとりにわ。皆さん、お久しぶりにわね。どれぐらいお久しぶりかというと、だいたい1ヶ月半以上ぐらいお久しぶりな気がするにわ。その1ヶ月半の間ににわとりが一体何をしていたかというと、こちらの画像を見ていただければわかる通り、この謎の物体、きなこもっちだったかな、名前は。これスーパーの中に入ってるパン屋さんで売ってるんやけども、なんかね、すごくもちもちした生地にきな粉がかかってるにはね、食感的には多分ね、ポンデリングみたいなそんな感じなんやけど、これがね結構美味しいので、これどうにか自分で再現できないかなと思って、いろいろね、この1ヶ月半、まあ1ヶ月かな、賞味いろいろ試してたにはよね。で、その最終的に行き着いたレシピを動画で紹介した後に、その動画に行き着くまでのいろいろ試行錯誤したのを画像を見ながら、まあ一言コメントみたいなしていきたいと思うには、それではレッツにわっちんぐ、コッコー。はい、それではね、久しぶりの動画の撮影ということで、ちょっと緊張しますけども、してないけどね、やっていきたいと思います。結局ね、一番近かったのはまあポンデリングのねレシピだったにはね、つまりきなこもっちじゃなくて、今から作るのはポンデリングには。それでは早速作っていきましょう。ということで、まずホットケーキミックスを 150g、 バラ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 。ほんと次に白玉粉を 80g、 サラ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 。まあ結局この白玉粉がもちもちする要因になってるわけにはね。で、白玉粉はね、あのなんか砂利みたいな塊で売ってるやつの方がなんか安いんやけども、あれはね、なんか細かく粉状にねしなきゃいけないから、結局ね、まあその手間を考えると若干高くなるけど、このまあ普通に最初から粉になってるやつを買った方が楽にはね。で、まあホケミとちょっと混ぜますね。ほんで次に絹豆腐を水切りせずに 200g らしいんやけども、ちょっとあの 200g なかったにはね、ということでちょっと牛乳でごまかしときましょう。ぴゃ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 。ちょっとね、様子を見ながら混ぜた方がいいにはね、全部いきなり入れずに、ぐりぐりぐり。若干手にくっつくかなぐらいでいいんじゃないかなと思うにはね、結構なんか粉足したにはね、牛乳だったから水分多くなっちゃったにわかんねえ。それではまあ次の工程に行きます。コッコー。はい、こちらのねクッキングシートをまあポンデリングの大きさにねカットすればいいんやけども、今回正直ね、別ににはポンデリングが作りたいわけではないので、こんな感じのちょっと大きいやつ作ろうかなって思いますね。ほんでまあ多分手にくっつくから、ちょっとね油を手に塗ったりなんかしちゃって、まあどうせ揚げるからええやろの精神。ほんで、ね、手に取って丸めると。ちょっとこれ油塗らなかった方が良かったかもしれないには。手にはくっつかないけど、すごいベトベトになるにはね。へい、ちょっと塗りすぎた、塗りすぎたには、これはさすがにちょっとでいいわね。はい。で、まあ、丸めていきます。で、こうね、4箇所にやったら、本来はこの間にね、置いていけば、もう丸になるんやけど、今回でかいのでね、ちょっと、いびつになるかもしれないけども。丸の間を埋めていきます。で、本来のポンデリングだったら、もうこれでね、あとは揚げるだけなんやけども、まあ、何個も揚げるのめんどくさいので、もう、内側も埋めちゃいましょう。リングじゃなくなります。これワンチャン油でくっつかないようにすると、揚げた時くっつかないかもしれないのよね、この生地同士が。でもね、レシピではね、なんか水をつければいいみたいな書いてあったんやけど、手にね。でも揚げるからさ、あんまり水分ついてたら弾けないと思って油にしてみたんやけどね。はい、もうなんかよくわからん状態になってまいりました。これはなんと呼べばいいんやろ、ポンデウォール。その日人類は思い出したポンデウォールのもちもちさを。じゃあまあ早速揚げていきましょうか。コッコー。はい、それではね、揚げていきたいと思います。油の温度はね、なんか160度ぐらいの低温、まあ、大体ね普通の天ぷらとか180とかで揚げるやん。だからまあ20度ぐらい低めで揚げるらしいにはね。ちょっと持ちにくい、あ、落ちる、ちょっとやりづらいには。では、そのまま、あ、なんか外れたけど、まあ、いいや。ちょっと一個、君、そこじゃないでしょ。ここでしょ、君は。はい。ちょっと、
ちょっと、あー、ちょっとおとなしくして、あ、ダメにはね、なんか、まあええか、別にバラバラになってもね、それはそれでええか。コッコー、はい、もうなんか外れたみたいなんで取りましょう。やっぱ手に油塗って丸めるとね、生地がくっつかないにはね、これから失敗したには、まあ最初からポンデリングを作る気はなかったからいいんやけどね。じゃあもうなんかバラバラになっちゃったから、あとはまあこんがり揚がるまで揚げましょう。コッコー、まあこんなもんにはかね。それでは油から揚げましょう。よいしょ。コッコー、はい、でまあね、揚がったらこちらのきな粉と粉砂糖をね、ちょっと混ぜたものをまとわせれば、きなこもっち的なものになるんじゃないかなと思うにはよね。ちょっと問題は、この粉が生地に絡むかどうか。あ、結構絡むにはね。あ、いい感じ、いい感じ。結構表面ね、油どっか行っちゃうにはよね。吸収されてるんかしら。そしたら多分カロリーすごいと思うんやけど。だからまあ、ね、この粉がね、付着するかどうかちょっと、半信半疑だったんやけど、普通につきますね。これ結構見た目、きなこもっちに近いのでは？本当のレシピだとね、粉砂糖と、粉糖と牛乳と蜂蜜を混ぜたものをね、かけるって書いてあったにはよね。で、まあ、それは言ってしまえば、ドーナツとかでよくかかってる、なんか、白い半透明の砂糖の液体みたいなものなんやけど、一回それで食べたんやけど、なんかね、もう、砂糖って感じの、甘さで、なんか深みがなかったにはよね。単純すぎる甘さっていうんかしら。でね、なんかあんまり、だから美味しくなかったにはよね。やっぱね、ちょっと深みのある、複雑な甘さみたいなものをには求めたい。ということで、きな粉なにはね。多分、あんことかね、生クリームとかでも全然合うと思うにはね。はい、それで完成したのがこちら、ポンデリング風きなこもちです。まあ、食べる前にね、ちょっと粗熱を冷ましてから食べましょうね。コッコー。はい、まあ粗熱も取れたやろうから早速食べてみたいと思います。それでは、いただきます。はぁ、あ。なんかね、初めて作った時よりポンデリング感がちょっと薄いにはね、まあ、豆腐の代わりに牛乳を入れたからなのか、揚げ時間が多すぎたのか、どれかやけど、ちょっとこれはもちもちしてないにはね。まあ、これはこれでなんか、普通にそういう感じ？そういうお菓子として食べれるけど。まあ、甘さ的にはね、粉糖と牛乳と蜂蜜だけの時よりも、全然こっちの方が美味しいにはね。ということで、まあ、およそ1ヶ月半ぐらいかかった、きなこもっちの再現のね、実験だったんやけども、まあそれは今回でね、終わりたいと思います。でまあ、これまでにね、作ってきた、ポンデリングだとか、ポンデ形状だとかね、そういうのの紹介をね、この後ちょっとしたいと思います。そんな感じで、バイバイ。あ、ニワッチニワッチ。コッコー。はい、それではね、早速紹介していきたいと思いますけれども、まずね、きなこもっちのレシピをね、なんて検索すれば出るのかよくわからなかったにはよね。だからまあ、もちもちパンとかで検索したら、出てきたのが、ポンデケージョっていう種類のパンだったにはよね。こちらがなんかね、ブラジルのパンらしくて、まあ、直訳するとなんかチーズパンってことになるらしいにはよね。まあ、もちもちしたチーズパンって感じにはね。なので、まあ、とりあえず、その、ポンデケージョをいくつか作ってみたのを紹介するには。それでまあ、そのポンデケージョを作るのに必要な粉として、キャッサバ粉っていうのがあるんやけども、まあ、それが何かというと、ちょっと前に流行ったタピオカのね、原料の芋の粉にはね、まあ、またの名をなんかタピオカ粉っていうらしいんやけども、まあ、ただね、タピオカ粉とキャッサバ粉はね、ちょっと別物らしいにはね、お値段がキャッサバ粉の方が高いらしいにはけども、そんな粉はね、庭のうちにないので、なんかね、白玉粉でも代用できるよって書いてあったにはよね。だから、早速白玉粉を買いに行ったんやけども、何を間違えたのか、鶏は白玉粉の隣にある上新粉を買いました。そしてできたのがこちらです。なんかもう見るからになんか、硬そう。それもそのはず。上新粉っていうのはね、米粉なんにはよね、言ってしまえば。
で白玉粉はもち米粉なんにはよね、だからもちもちするんやけど、上新粉は米粉なので別にもちもちしません。これの食感もね、なんか表面はねガリガリキシキシみたいな、硬いにはね、おせんべいみたいにはね、で全然もちもちもしなくて失敗しました。ほんでまあね、白玉粉をちゃんと買って作り直したのがこちらになりますね。見た目からしてさっきとは違うにはよね。確かにこっちはね、なんかもちもち感あったけど、やっぱこれもね、表面はガリガリキシキシみたいな、ちょっと固めだったにはね、あれはなんか米特有のものなんにはかね。はい、んでちょっと脱線して、上新粉を、まあ、醤油と水で練って油で揚げてみたものにはね、なんか見た目はね、ちょっとかりんとうみたいな感じで美味しそうやけど、全然美味しくなかったにはね。んでアマゾンで、まあ、キャッサバ粉じゃなくてタピオカ粉なんやけども、を注文して作ったのがこちら。タピオカ粉をね使ってみた感想としてはね、かなり片栗粉と性質が似てるんにはよね。水で溶いてギュッて圧力を加えると一瞬固まるんやけど、離すとまたとろーってなる、もうまんま片栗粉なんにはよね。でまあこれね、ちょっと水分が多かったのか、丸めてもね、そのふにゃーってなっちゃって、こんな感じでね、ちょっと平べったい形になっちゃいましたね。でそのせいで表面積が増えて、まあ、やっぱね表面はねカリッとしちゃうにはよね、焼くと。でまあ確かに中身もちっとしてるんやけども、その表面が増えた分、ちょっとなんかやっぱきなこもっちとは違うなってなっちゃったにはね。でまあその経験を生かして、ちょっと水分少なめにしたんやけども、やっぱりまだ水分多いみたいで、ちょっと失敗しちゃったにはね。キャッサバ粉結構扱いが難しいにはね。ほんでまあね、この経過はね、ダイエットブログの方で載せてたんやけども、コメントでね、片栗粉でもポンデケージを作れるよっていうコメントがあって、確かにね、タピオカ粉の性質が片栗粉とかなり似てたからね、片栗粉でも代用できるんちゃうと思って、早速試してみましたのがこちらですね。見た目は今までで一番なんか綺麗にはよね。ただね、もちもちっていう感じじゃなくて、もちぐらいにはね、抑えめだったには。でもまあこれはこれでね、まあ、きなこもちとは全然別物やけど、発酵させなくてもできる簡易的なパンみたいな感じで、なんか可能性を感じたにはね。そんでまあ可能性を感じたので、生地にベーコンを練り込んで焼いてみたものがこちらになります。まあ、食感としてはちょっともちっとしてて、でまあベーコンも入ってて、かなり結構ねずっしりくるんにはよね、食べ応えありますこれは。でその生地がね結構余ってたので、ちょっと揚げてみたにはね、まあ味としてはなんかハッシュドポテトをもちっとさせたような感じの味になったにはね。でもまあハッシュドポテトを普通に食べた方が美味しいにはね。で今度は片栗粉ポンデの生地にレーズンを混ぜて焼いてみたものにはね、まあ普通に美味しいっちゃ美味しい感じにはね、まあ、普通のレーズンパンと比べると結構ね中身がしっかり詰まってて、やっぱりこっちもねずしっときますね。はい、でね一気に見た目がきなこもっちに近づいたのもそのはず、今まではまあもちもちパンで検索したポンデケージを作ってたんやけども、なんかね普通にきなこもっちで検索したレシピ出てきたにはよね。でまあいくつか出てきたレシピの中の一つにはね、まあ、今まで食べてきた中では一番食感はきなこもっちに似てるかなっていう感じやけども、まあ市販のきなこもっちには及ばないもちもち感だったにはね。はい、でこのレシピはねちょっと手間がかかるにはね、まず普通に白玉を茹でて作って、その茹でた白玉に白玉粉で衣をつけて揚げるという、まあ手間のかかる手順があったにはね。でもまあ一番もちもち感はあったにはね、それはまあ中身が白玉なんやから当たり前なんやけどね。はい、でこれがねきなこもっちで調べて出たレシピのラストにはね、ただこれはね前2つと違って揚げないにはよね、混ぜて焼く感じなんで、やっぱ前2つとは全然違ったにはね、というかまあ多分2話が分量間違えたんやろうけども、なんかすごいガリゴリして美味しくなかったには。はい、でラストにはね、もうきなこもっちを諦めてポンデリングを作り始めたニワトリで、これがまあ動画用に撮影するために一回練習で作ったポンデリングなんやけども、まあこれが一番ポンデリングとしては美味しかったにはね、動画で作ったやつよりもちゃんとポンデリングしてました。そんな感じで紹介終わります。米返しコーナー。よう、イキリチキン太郎、久しぶりに見に来たが元気してたか。
よう、イキリコメントジロー、久しぶりに米見に来たけど元気にしてるニワ。おいしんぼで豆腐に唐辛子の漬け汁注入するのがあったけど、そういうのはどう？辛くないニワ。湯豆腐おいしいぞ。湯豆腐おいしいって言える人は舌が肥えてそう、かっこ偏見。比重は水と同じでいいの？量りは重さでミリリットルは体積だから、計量カップとかで測った方がいいんでは？ニワトリ式大雑把計量術ニワ。おっしゃる通りニワ。電化製品って勝手に治るもんなん？多分水平にして置いといたのが良かったんじゃないかと思うニワ。蘇生だよ。死者蘇生。下剤にも使われたりする。はえー、お腹の中が豆腐になる。業者が工場で大量生産している豆腐と昔ながらの手作り豆腐じゃ濃度が全然違うよ。だから安い豆腐は味薄い。値段上がってもいいんなら工場でもうまい豆腐作れるにわかんねえ。豆腐は低脂質、高タンパク、ミネラルたっぷりでダイエットにもいいぞ。毎食食え。昔よくバナナジュースに入れて飲んでたにわんねえ。初心者が手ぶらで行っても一式レンタルでストーブ入った小屋まで用意されてるぞ。には一人だと遠出したくないんごよ。毎日投稿の方が累計再生数増えて収益化につながると思うんだよね。毎日投稿とか頭おかしくなるには。でも昔は 2,3 日に1本上げてたにはよね。みるみる落ちぶれていったけど、かっこ半切れ。ということはこれからは月1になるのね。それはスポンサーの皆様次第には。鶏を支援してくれている皆様、アリニワッチです。前回の動画を宣伝してくれた可愛い子ちゃんたち、クレジット。